何様のつもり？部長夫人の命令は絶対よ。1分でも待たせたら、あんたの旦那はクビだからね。そう言って意地悪く笑っている彼女にはさすがに私の堪忍袋の緒が切れました。夫が部長だからといって自分には何の権力もないくせに一体何を勘違いしているんでしょうか。私を馬鹿にするだけでなく家族のことまで巻き込もうとするならもう容赦しません。彼女にはいい加減痛い目に遭ってもらうことにしましょう。私はレミ。ある中小企業で働いている45歳です。夫のアツシと小学生の娘2人の4人家族で毎日仲良く過ごしていました。最近事情があって私たち家族は会社の社宅へ引っ越しをすることに。そこで娘と同じ小学校に通うママ友と知り合いになり連絡先を交換したのです。今までは仕事や子育てに忙しく私にはママ友と呼べる相手がいなかったので嬉しく思っていたのですが、実は彼女は社宅内では有名なかなりの要注意人物だったのです。どうやら夫が部長らしく、部長夫人である自分はこの社宅のボス的存在だと言いふらし、みんなに横柄な態度をとっていました。そして自称ボスママである部長夫人は私たちが社宅へ入居してからというもの、新入りだという理由で何かと私をこき使ってくるようになったのです。はじめは些細な頼み事程度だったのですが、彼女の行動はだんだんエスカレート。そして部長夫人はついに私の想像を絶するようなとんでもない大騒動を繰り広げてくることになったのです。私の会社はリモート体制をとっていて、出勤は1週間に1から2日ほど。その日もリモートでの仕事だったため、夫の出勤を見送りがてらゴミ捨てをして、早速自分の仕事に取り掛かろうとしていた時です。部屋に戻った私を狙っていたかのように部長夫人から連絡が。彼女は朝から社宅内をうろうろしているなんてどうせ暇なんでしょと開口一番嫌味を言ってきます。そして車を持っているのかとぶしつけに聞いてきました。私が持っていると答えると、彼女は今すぐ買い物に行きたいからデパートまで送迎しろと命令してくるのです。こちらの都合も聞かず、言いたい放題の彼女にあっけに取られながら、これから仕事をしようと思っているから暇ではないし、送迎はできないとはっきり伝えます。そんな私の言葉が耳に届いていないのか、彼女は偉そうに笑いながら、部長夫人である自分は高級なものをいつでも好きなだけ買えるんだと聞いてもいないのに、自慢話を始めました。あんたの夫はどうせ平社員なんでしょ？この社宅内では私の夫が一番優秀なのよ。わかる？だからその妻である私も一番立場が上ってこと。この社宅では私に逆らわないことが絶対よ。新入りのあんたもこの社宅のルールは守ってちょうだいね。確かに私の夫は平社員ですが、だからといって夫の役職と妻の立場は関係ないと思うし、社宅にそんなルールはなかったはずです。私が冷静にそう伝え、どちらにしても仕事があるため送迎はできないと再度念を押すと、どうやら部長夫人の気に障ったようで、平社員の妻に拒否権はないのよ、と声を荒らげながら文句を言ってきました。しかも私が働いていると知った彼女はあからさまに見下すようなことまで言い出しました。いくら旦那が有料企業に勤めていても、ただの平社員じゃ、あんたも働かないと生活が厳しいのね。私なんて大学を卒業してすぐに夫と結婚したから、ずーっと専業主婦で働いたことなんてないのよ。部長の夫がいれば、私が働く必要なんてないってこと。で、あんたはどこの大学卒業なの？しつこく聞いてくる彼女に、私は仕方なく学歴で言うと中卒だと答えます。すると部長夫人はわざとらしく、と声を開けると、馬鹿にしたように下品な声で大笑いをしてきました。大学どころか、高校すらも卒業していないだなんて、
今時そんな人いるなんて思わなかったわ。だから目上の者に対する礼儀がなってないのね。誰が目上なのよ。と疑問に思っている私に部長夫人はさらに続けます。とにかく、この社宅では私が決めたルールに従ってもらうわよ。それが分かったら、今すぐ車を出して、私を駅まで送りなさい。そう言って、一方的に通話は切れてしまいました。あまりにも非常識な振る舞いにうんざりしましたが、自分も駅方面に用があったことを思い出し、仕方なく今回は彼女を車に乗せて駅まで連れて行くことに。駅に着くと、部長夫人はお礼を言うこともなく、帰りは19時頃だから、と偉そうに宣言すると、そのままいなくなってしまいました。絶対これっきりにしてやると心に誓う私でしたが、これに味を占めた部長夫人は、私を都合のいい専属タクシーにすると言い始め、さらに無茶な要求をするようになったのです。それから数日後、その日は出勤日だったため、私は会社内で仕事に没頭していました。すると、私の個人携帯に連絡が。仕事中は極力対応しないようにしているのですが、あまりにも何度も着信が来るため、緊急かと思い、慌てて電話に出ます。すると、電話口で、遅いわよと怒鳴りつける部長夫人の声が。ちょっとあんた、私をいつまで待たせるつもりなの？この間あんたは私のタクシーだって言ったでしょ。すぐに車を出してちょうだい。わめき散らしている部長夫人の声を聞いた途端、私はしまったと激しく後悔しました。前回、あまりにも非常識な態度だった彼女とは今後付き合うことはないだろうと、うっかり電話番号を削除してしまったのです。同じ社宅内で面倒ごとに巻き込まれるのは嫌だったので、着信拒否にしなかったのが裏目に出てしまいました。携帯画面に表示された番号をよく確認することなく、勢いで電話に出てしまったのが運の尽きです。気が重くなるのを耐えながら、私は今仕事中だから送迎はできないとはっきり伝えます。すると部長夫人は、生意気に立てついてくるなんて、自分の立場を分かっているのかと逆ギレしてくるのです。そんなに急いでいるならタクシーを呼べばいいのではと私が提案すると、彼女は悪びれる様子もなく言い放ちました。だから、あんたが私の専属タクシーだって言ってるでしょ？学歴がないと無能な上に物覚えも悪いのね。そう馬鹿にしてくる彼女に、出勤してるのに送迎なんてできるわけがないし、そもそもあなたのタクシーになった覚えはないと答えます。それなのに、部長夫人は全く聞く耳を持たず、低学歴が逆らってくるなと一点張りです。何様のつもり？部長夫人の命令は絶対よ。1分でも待たせたら、あんたの旦那はクビだからね。そう言って、意地悪く笑っている彼女には、さすがに私の堪忍袋の緒が切れました。夫が部長だからといって、自分には何の権力もないくせに、一体何を勘違いしているんでしょうか？私を馬鹿にするだけでなく、彼女のことまで巻き込もうとするなら、もう容赦しません。彼女には、いい加減痛い目に遭ってもらうことにしましょう。絶対に許さない。調子に乗っている部長夫人に、私は冷静に、あなたが夫をクビにするなんてできるのかと問いかけます。すると彼女は、さも当然というように自信たっぷりに言いました。当たり前でしょ？私は部長夫人なのよ。私が夫に頼めば、平社員のあんたの旦那なんか一瞬でクビよ。もしそうなったら、あんたたちの生活は相当苦しいんじゃない？そう言って、ケラケラと笑っている彼女の声を聞いて、私は黙ってスピーカーに切り替えます。そうとは知らない部長夫人は、なおも私を見下した発言を連発。中卒の低学歴は社宅内でも底辺だとか、低学歴がまともな仕事についているわけがないと言って、何も知らない仕事のことまで散々罵倒してきます。すると、黙って聞いていたある人物が肩を震わせながら一言。お前、社長になんてことを。実は私の隣にはちょうど資料の確認をしていた部長がいたのです。
あまりにもしつこい部長夫人に嫌気がさした私は、部長にジェスチャーで静かに聞いてほしいと伝えてからスピーカーにし、彼女の罵詈雑言をすべて夫である部長に聞かせたのでした。黙って聞いていた部長も、妻のあまりにも無礼な態度に我慢できなかったのか、怒りで肩を震わせながら部長夫人を叱りつけます。どうして私の夫がそこにいるのよ。状況が全く飲み込めず、混乱している部長夫人に、私は衝撃の真実を伝えることに。私は、あなたのご主人が勤める会社の社長をしているんです。今日は出勤日で資料の確認をしていました。これでは拉致が開かないと思っているところに、ちょうど部長がそばにいたので、あなたとの会話を聞いてもらったんですよ。私の説明に、部長夫人はまだ状況が飲み込めない様子。はあ？そこの会社に勤めてるのはあんたの旦那よね。平社員だって言ってたじゃない。一体どうなってるわけ？私は笑いをこらえながら、女性が社長をしている会社だってあると伝え、夫は別の会社で働いていると説明します。あなたには驚かされましたよ。だって、全く違う会社で働いている夫をクビにするなんて言うんですから。それに、いくら部長だからって人事に口を出す権限はありませんよ。それに、私自身が社長なので、そんな不正をしたらすぐに気がつきます。私が我慢できずに笑いながら話すと、部長夫人は焦ったようにわめき散らしました。そんなのおかしいじゃない。どうして社長が社宅なんかに住んでるのよ。それに、中卒が社長になんかなれるわけがないわ。そう言って、未だに事実を信じようとしない彼女に、私は冷静に教えてあげることにしました。実は、今我が家は改装中でして、一時的に社宅に住むことにしたんです。短期間住むだけなのに、物件探しをするのも大変だったので。それと、私の海外での最終学歴は中卒ではありませんよ。私の言葉に部長夫人はわかりやすく動揺し、上ずった声でどういうことかと聞いてきます。日本での学歴は中卒なんですけど、高校からは両親の仕事の関係で海外の学校を卒業したんです。その後、最終的にアメリカの大学を卒業しています。私の言葉に部長夫人は思わず絶句。そんな彼女に追い打ちをかけるように怒りで顔を真っ赤にした部長が怒鳴りつけます。お前、まさか今までもこうして社長に迷惑をかけていたわけじゃないだろうな。一体何を考えているんだ。しかも低学歴だとか、専属タクシーだとか、散々な言い方をしていたな。激怒している部長に彼女は恐怖でヒーッと声を上げます。知らなかったのよ。デミさんが社長だって知っていたら、こんなことしなかったわ。それなら、これからはママ友として仲良くしましょう。ねえ。わかりやすく手のひら返しをして態度を急変させた彼女に私は呆れ果てながら言います。私はあなたと友達になるつもりはありません。人をタクシー代わりだと勝手に決めて、こちらの都合も聞かずにやりたい放題する人となんて今後一切関わりたくありません。私が断固拒否すると部長夫人はしどろもどろになりながら答えます。もう専属タクシーだなんて言わないわ。今日も自分で帰るし、迎えに来なくて大丈夫よ。そう言って逃げようとする部長夫人を私は引き止めます。今までずっと見下されてきたのに、ここで逃がすわけにはいきません。今更手のひらを返して何を言ってるんですか？っていうか、それより部長に話さなければならないことがあるのでは？私が問い詰めると、部長夫人はぎくりとしたように言葉を詰まらせます。何のことだかわからないわ、ととぼけている彼女に代わって、私が真実を伝えます。私見たんですよ。この間、しつこく迎えに来いと言われて駅まで行った時、若い男性と腕を組んで仲良さげに歩いてましたよね。私が言うと、部長夫人は面白いくらいに大慌てで言い訳をしてきます。はぁ？そんなわけないじゃない。レミさんの見間違いでしょ？そう言って、必死に取り繕っている彼女をさらに絶望させるため私は続けました。そんなはずないですよ。私、少し早めに待ち合わせ場所に着いてたんですけど、男性と一緒にホテルから出てくるのを見ましたよ。びっくりして、とっさに動画も撮っちゃいました。
自分のことを部長夫人だと言いふらしていたおかげで、誰の奥様かすぐに分かったし、部長に知らせようと思っていたんです。私の言葉に全てを悟ったかのような部長夫人は必死に夫には見せないでと懇願していますが、私は無視して一本の動画を部長に見せます。それに、どちらにしてもこの会話は部長も聞いているので、もう手遅れなんですけどね。写真を見た部長の額には、みるみる血管が浮き出てきて怒りの形相に。思わず、そばにいた私でも背筋が凍りそうになりました。散々好き放題していて、不倫までしてたっていうのか。お前とはもうやっていけない。部長の言葉に彼女は泣きわめきながら必死にすがっていますが、当然相手にされるわけがありませんでした。すると何を思ったのか、なんと部長夫人は私に逆ギレ。一体どうしてくれるのよ。あんたが余計なことをしたから不倫までバレたじゃない。子供もいるのに離婚されたらどう責任取ってくれるわけ？その言葉に私も強気で言い返します。私に責任転嫁されても困ります。それに私だってあなたの不倫現場なんて見たくなかったですよ。自分の行動を棚に上げて罪をなすりつけないでください。それにお子さんもいるのに不倫をしたのは自分ですよね。私が正論を伝えると部長夫人は何も言い返す言葉が見つからないのか、だってと言いながら沈黙してしまいました。私のことを散々低学歴だと馬鹿にしてくれましたけど、本当に人として愚かな行動をとっているのはどちらです？社宅ルールだとかくだらないことを言う前に人としてのルールを守った方がいいんじゃないですか？私がとどめに言うと部長夫人はワンワン泣き出してしまいました。最後にガツンということができて、私は清々した気分で通話を終了しました。その後、部長は帰宅してからすぐに部長夫人を問い詰め、彼女はもう諦めたのか、すべてを白状したようです。結局、部長とは離婚。長年専業主婦だった彼女は、経済的な面と不倫をしたことから、親権も取れなかったようで、たった一人社宅から追い出されていきました。そんなところに、部長から多額の慰謝料の請求が来たようで、生きていくためにアルバイトを始めたようです。バイト経験もほとんどなかった彼女は、社会の厳しさに相当苦労しているらしく、年下上司に使い物にならないと散々言われながら、毎日必死になって働いているようです。今まで楽して生きてきた報いを存分に受けたらいいと思っています。私の方は無事にマイホームの改装も終わり、社宅から引っ越しました。横柄な態度の部長夫人がいなくなったことで、社宅内の空気は一変し、他の入居者ものびのび過ごせる環境になりました。部長からは丁寧な謝罪があり、仕事で取り戻そうと、より一層仕事に精を出してくれています。そんな彼に私も負けないよう、これからも今まで以上に頑張りたいと思っています。新入社員は、俺が準備していた資料をビリビリに破いたかと思うと、なんとシュレッダーに入れてきたのだ。信じられない行動に、俺も他の社員もあっけに取られ、思考が停止してしまう。そんな中、これでプレゼンは大失敗だな、と彼は満足そうな顔で意地悪く笑っている。ゴミ社員は優秀な俺に命令する権利なんかねえんだ。目障りだから早くクビになっちまえ。新入社員は俺が仕事で失敗すればクビになると考えたらしい。社会人として人として救いようがない彼にさすがに俺の我慢も限界を迎えた。これ以上彼を野放しにしていては大切な取引先にも迷惑をかけてしまう。実力も伴っていないくせに自分は有能だと勘違いしている新入社員にはそろそろ現実を思い知ってもらうとしようか。俺は敦。ある大手企業の営業部で係長として働いている51歳だ。俺は高校を卒業してからこの会社に入社し、勤続年数は30年以上になる。営業の仕事は大変だが、取引先とも良好な関係を築けていて、やりがいのある仕事だ。毎日充実した日々を過ごしていたのだが、そんな平穏な日常があることをきっかけに崩れることになった。
それは今年入社したばかりの新入社員である佐々木の存在だ。彼は有名大学卒業ということを鼻にかけており、上司である俺のことを仕事のできない無能社員だと決めつけ馬鹿にしてくるのだ。どうやら俺が高卒であることをどこかから聞きつけたらしく、どんなに俺が注意しても見下した態度を取り続けてくる。いい加減うんざりしていたのだが、さらに彼はそんな俺の度肝を抜くようなとんでもない大騒動を巻き起こしてくるのだった。ある日、俺がいつものように仕事をしていると、例の新入社員は話しかけてきた。彼は入社してから俺のことを50過ぎても係長止まりなのは仕事ができないからだと決めつけているらしい。確かに俺は係長だが、役職に関係なく仕事に対して誠実に取り組んできた。ところが新入社員は俺に近づいてくると、今日も窓際社員お疲れ様ですとニヤニヤしながら嫌味を言ってくる。仮にも上司である俺に対して敬語を使うどころか馬鹿にした発言をしてくる新入社員に俺は呆れて大きくため息をついた。こんな調子では取引先へも迷惑をかけるのではと心配した俺は、せめて社会人として敬語を使うように注意するが、新入社員はゲラゲラと笑い出す始末。そして敬語は尊敬している相手に使うもので、俺に敬語を使う必要はないというのだ。俺はあの有名な T 大学を卒業してるんだぜ。それと比べてあんたは高卒。この時点で、あんたは俺より下なんだよ。高卒で、しかも50過ぎで係長止まりなんて終わってるな。入社したばかりの新入社員に言われたくないと、冷静に返す俺に、彼はなぜか自信たっぷりに、係長なんて役職くらい、すぐに追い抜いてやると意気込んでいる。そのやる気を仕事にも向けてくれればいいのだが、彼は口だけ達者で簡単な仕事を頼んでも全く取り組む姿勢がないのだ。同期がどんどん知識を吸収し仕事をこなしていく中、新入社員は一日デスクに座ってぼーっとスマホをいじっていることもある。あまりの勤務態度の悪さに俺は何度も注意をするが、50過ぎて窓際社員のじじいが大卒の俺に指図するなと全く話にならない。お前、俺が大卒だからって嫉妬するなんて見苦しいぞ。もしかしてすぐ役職を抜かされるんじゃないかって焦ってんのか？見当違いなことを言って優越感に浸っている新入社員に、どんな大学を卒業していようがこのまま仕事ができないなら最悪首も覚悟した方がいいとはっきり伝える。するとそんなことできるわけないと高をくくっているのか、彼は得意げになって T 大卒の自分がクビになるわけがないというのだ。50過ぎの万年係長がクビにならないのに、出世街道で期待されてる有能な俺がクビになるわけないだろ。俺を妬んでないで、あんたこそクビにならないよう必死に働いた方がいいんじゃねえの？俺は毎日熱心に働いているし、新入社員に言われるなんて筋違いだ。それに仕事をしていないのは君の方じゃないのかと俺がズバリ指摘すると、彼は悪びれる様子もなく話し出す。どうせ外回りだと言って仕事サボっているんだろう。だから大した成果もなく出世もできないんだよ。俺はあんたと違って要領よく働くつもりだから、俺が同じ年になる頃には専務くらいにはなってるかもな。入社したばかりの若造のくせに、この根拠のない自信はどこから来るのか。呆れて開いた口が塞がらない俺に、新入社員はさらに調子に乗り始める。そして俺を給料泥棒だと罵り、さっさと辞めた方が会社のためになるとまで言い始めた。黙って聞いていれば、さすがに暴言が過ぎる新入社員に、今すぐその態度を改めないと後悔することになるぞと厳しく釘を刺す。すると彼はみるみる顔を赤くし、会社のお荷物社員の分際で俺に注意するなんて何様だとわめき始める。何様って、俺は君の上司なんだぞ。
何を言っても通じない新入社員に俺は心底呆れてしまうのだった。そして1時間後、ついに新入社員は無断欠勤や遅刻を繰り返すように。仕方なく俺が彼に連絡し、仕事を舐めるのもいい加減にするように強く指導する。すると新入社員はあっけらかんとした態度でとんでもないことを言い出した。全然仕事ができないあんたが係長になれたんだから、俺が本気で働けばすぐに出世できるだろう。だから俺は焦って働く必要なんてないんだわ。その言葉に俺は前から疑問に思っていたその根拠のない自信はどこから来るんだと彼に聞いてみる。すると新入社員はさも当然といったように T 大を卒業した自分は誰よりも仕事ができるからだと勝ち怒ったような声で言っている。俺は呆れてどんな大学を出ていようがちゃんと仕事に向き合わないと出世は程遠いと伝え、このまま無断欠勤が続くのなら本当にクビになるぞと事実を淡々と伝えた。せっかく気分よく過ごしていたのに、お前のせいで台無しだわ。いい加減偉そうに説教するのやめろよ。俺はひるむことなく、この会社で働きたいと思っているなら、今すぐ出勤するよう伝えると、新入社員は舌打ちをしながら、分かったと吐きして、乱暴に電話を切るのだった。その数時間後、かなりの遅刻で、新入社員はやっと出勤してきたようだ。俺は大切な取引先へ営業へ行く時間が迫っており、彼に構う余裕はなく、プレゼンで使う資料の最終確認をしていた。そんな俺を新入社員は恨めしそうに睨みつけていたが、気にせず準備を進める。そして、俺が他の社員とやりとりをしている一瞬の隙を狙い、彼は俺が準備していた資料をビリビリに破いたかと思うと、なんとシュレッダーに入れたのだ。信じられない行動に、俺も他の社員もあっけに取られ、思考が停止してしまう。そんな中、新入社員は、これでプレゼンは大失敗だなと、満足そうな顔で意地悪く笑っている。ざまあ見ろ！ゴミ社員は俺に命令する権利なんかねえんだ！目障りだから早くクビになっちまえ！新入社員は、俺が仕事で失敗すればクビになると考えたらしい。社会人として、人として救いようがない彼に、さすがの俺の我慢も限界を迎えた。これ以上彼を野放しにしていては、大切な取引先にも迷惑をかけてしまう。実力も伴ってないくせに、自分は有能だと勘違いしている新入社員には、そろそろ現実を思い知ってもらうとしよう。絶対に許さない。ひとまず大切な営業の時間に遅れるわけにはいかない俺はゲラゲラ笑っている新入社員を置いてすぐに取引先へ向かう。彼が笑っていられるのも今のうちだ。俺は心の中でそう思いながら会社を後にした。数時間後、取引先から戻ってきた俺に危機とした新入社員が近づいてくる。プレゼンは聞くまでもなく大失敗だったんだろ？俺にぐちぐち文句ばかり言うからこういう目に遭うんだよ。これからは自分の立場をわきまえた発言をしろよな。俺はどうしてこんなことをしたんだと問い詰めると、彼は会社のためだと断言する。意味のわからない俺に彼は笑顔で話し出した。50過ぎのジジイなんて会社にとってはお荷物でしかないだろ。だからこのプレゼンで失敗して取引先を失うことになれば無能なお前はすぐにクビになる。俺はゴミを捨てる手伝いをしただけだ。この発言は社会人としても人としてもあまりにもひどすぎる。俺は彼に対する一切の同情を捨てることにした。笑っている新入社員に俺はにっこりと笑いながらプレゼンは大成功だったと伝える。予想外の言葉にきょとんとしている彼に俺は説明してやることに。お前は資料を捨てて勝ったつもりになってるみたいだが残念だな。俺の頭には今回の企画内容は全て入っているんだよ。だから資料なんかなくてもプレゼンができた。今回はプロジェクターを使ったプレゼンだったからスライドを見れば喋る内容も思い出せたよ。
そう言って笑顔の俺に新入社員は悔しそうにわなわなと震えている。しかし気を取り直したようにふんと鼻を鳴らすと強気な態度で言い出した。今回は運が良かったみたいだけど、俺がお前を抜かして出世するのは間違いないんだよ。出世コースから外れたジジイとかダッセーんだわ。すぐにお前なんか追い抜いて、俺がお前をクビにしてやるわ。その言葉に待ってましたと勢いよく俺は言ってやった。そうかそうか。俺は副社長も兼任してるけど、すぐに追い抜けそうか。そう言うと、新入社員は目を点にして固まっている。衝撃的すぎたのか、どうやら頭が追いついていないようだ。そんな彼に、俺は畳みかけるように続けた。俺を抜かすということは、社長になるってことだよな。連日のように仕事をサボって、無断欠勤は当たり前のお前が、本当に社長になれると思ってんのか？会社の経営っていうのは、そんなに甘くないぞ。俺の言葉に、ようやく状況が飲み込めてきたのか、新入社員は恐る恐る話し始める。お前って、ただの係長なんじゃねえの？無能だから50過ぎで出世もできないんじゃ。そう言って混乱している新入社員に、俺はわかりやすく教えてやる。俺はもともと副社長として働いていたんだ。でも、今年はいろいろな事情で営業部に欠員が出てしまって、仕事に支障が出そうだったから、俺が係長も兼任することになった。お前以外の同期は、みんな俺が副社長だと知っているはずだぞ。社内の広報誌にも記載されていただろう。そう言うと新入社員は、広報誌なんて読んでないと青い顔をしてガタガタ震え出した。俺、副社長を散々罵倒していたってことですか？まさか俺、クビになったりしないですよね？そう言って動揺している新入社員に、俺に敬語を使う価値はないと言っていたよな、と、俺は不敵な笑みを浮かべていった。すると彼は目を泳がせながら必死に言い訳をしてきた。いやいや、副社長なら敬語を使うに決まっているじゃないですか。それに、俺がいればこの会社は絶対に良くなりますよ。だから首だけは勘弁してください。俺みたいに有能で仕事ができる社員は他にいません。そう言って貼り付けたような笑顔で取り繕ってくる新入社員に、俺はきっぱりとした態度で言い返した。有能な社員ってのは上司を無能だと言って見下すのか、当たり前のように無断欠勤するのか。ああ。静かな怒りを含んだ声に、さすがに新入社員もヒーッと恐怖で身がすくんでいるようだ。このままではクビになるぞと、俺は何度も忠告していたはずだ。それでも態度を改めなかったのは、お前自身だ。もう社長にはお前の勤務態度の悪さを報告してある。それに、今回は取引先にも迷惑がかかる可能性があったんだぞ。そんな奴を、このまま雇い続けたいと思うか？俺の言葉に新入社員はついに土下座。しかし、当然ながら俺はその姿を見ても全く心に響くことはなかった。頼みますって、アツシさんが何とか社長に取り持ってくれれば、クビにならなくて済むかもしれないだろ？せっかく入社できたのに、こんなすぐクビになるなんて、親にもなんて言い訳すればいいんだよ！そう言ってわめき散らしている新入社員に、俺はしれっと伝える。ありのままに説明すればいいじゃないか。お前は未来ある有能な社員なんだろ？それならすぐに再就職先も見つかるさ。でも、この会社にお前の居場所はもうないよ。あとは社長に任せてあるから、言いたいことがあるなら社長に言ってくれ。そう言うと、彼は泣きながら助けてくれと頭を下げているが、もう今更新入社員を助ける気にはなれない。頼む！雑用でも何でもする！だからクビにはなりたくない！しつこく食い下がってくる新入社員に、俺はため息混じりに答える。今更反省しても遅い！もうお前と一緒に働くのはごめんだ。会社から信用されなくなったらおしまいなんだよ。仕事を舐めていた報いが来たんだと思って諦めろ。すると、もうすべて手遅れだと悟ったのか、彼はがっくりと肩を落とし、その場で放心状態になってしまった。そんな新入社員を残し、俺は残った仕事を片付けるため、その場を後にする。散々見下されてきたが、最後にガツンということができて、せいせいした。
その後、彼は社長から呼び出され、数々の問題行動から職務怠慢だと判断された。その場で社長から首を言い渡された新入社員は、社長にも泣き落とし作戦を実行したようだが、俺から詳しく報告を受けていた社長は、全く取り付く島もなく、あっさり解雇。それから元新入社員は、なんと地方にある労働環境がかなり厳しいとされる工場に放り込まれたらしい。なんでも、大学に通っている間も人間関係でのトラブルが絶えなかったようで、なんとか大学を卒業した彼は、両親から、もし社会に出てもトラブルを起こすようだったら、親戚の工場で働かせると約束していたというのだ。だからあんなに首は嫌だと言っていたのか。そこの工場長は礼儀を重んじる人で、元新入社員にはいい薬になるだろう。行きたくないと両親に泣いてダダをこねたようだが、一度少年を叩き直して恋と突き放され、泣きながら旅立っていたと、無礼を謝罪に来られた彼の両親から聞いた。俺の方は今も営業部係長と副社長を兼任している。俺の立場から遠慮がちだった社員たちも最近では打ち解け始めていて、ますます楽しく仕事ができている。兼任は大変だが、現場に出てこそ見えるものもあるので、これからも社員と協力して頑張っていきたいと思う。俺、発注ミスしちまったんだけど、それお前のせいってことにするからよろしくな。ありえない発言に一瞬何を言われたのかわからず思考停止してしまう。ようやく思考が戻り、発注ミスってどういうことだと慌てる俺に、新入社員は、まああとはよろしくな、と平然としていて、全く話が見えない。挙句の果てには、派遣はいつ契約を切られてもいいんだから、俺の罪を被るくらいしか使い道がないとまで言い出したのだ。彼のあまりにも自分勝手なこの言い分に、さすがの俺も堪忍袋の緒がプチッと切れた。世間知らずで調子に乗りすぎた自称エリート新入社員には、きつい制裁を与えてやらないといけないようだ。俺はアツシ、大手企業の会社員をしている61歳だ。入社してからは商品開発部に配属され、今まで熱心に仕事に取り組んできた。その働きが評価され、今回ある重要な任務を任されることに。俺が働いていたのは、いわゆる親会社で、この度その任務のために子会社へ移動することになったのだ。子会社といっても、それなりに社員数もいて、正社員の他にパートや派遣社員など、働き方は人それぞれだ。俺はそこで商品開発部に配属されることになり、早速仕事をこなしていこうと張り切っていたのだが、同じ商品開発部のある新入社員が俺のことを60過ぎて左遷された非正規社員だと思い込んでいるようで、何かと顎で使おうとしてくるのだ。彼は自分は有名大学を卒業したエリートだと自負しているようで、まだ入社して数ヶ月だというのに、いつも他の派遣社員やパート勤務を見下している。任務のことは言えなかったが、俺は自分が正社員だということを彼に何度も伝えていた。ところが、新入社員はなぜか堅くなに信じようとせず、それどころか派遣のくせに正社員だと言い張っている残念な奴だと、俺を嘘つき呼ばわりまでしてくる始末。そして、彼が言うには、派遣社員は正社員より身分が下らしい。派遣社員は正社員の奴隷だと言って何かと俺にミスを押し付けようとしたり、自分のミスをなすりつけてくるのだ。どうしたもんかと頭を悩ませてるとき、事件は起きてしまう。そして俺は誰も予想していなかったとんでもない大騒動に巻き込まれることになったのだ。俺は予定通り商品開発部に配属され、軽く自己紹介を済ませると、早速仕事に取り掛かった。すると、そんな俺にニヤニヤしながら話しかけてくる人物が。それが例の新入社員だった。彼は俺のそばに寄ってくると、馬鹿にしたように笑いながら、60過ぎて派遣社員なんて終わってるな、と、いきなりとんでもなく失礼なことを言い出したのだ。俺は突然の彼の出現に面食らったが、気を取り直して
自分は派遣社員ではなく正社員として転職してきたと伝える。しかし、新入社員はゲラゲラ笑いながら、俺の年齢で正社員で採用されるわけがないだろうと全く信じていない様子。そうは言っても事実だし、そんなことで嘘をついても仕方ないんじゃないかという俺の言葉に、新入社員は得意げになって言い返してくる。気持ちはわかるよ。その年で派遣社員だなんて恥ずかしいから正社員だってごまかしているんだろ。でも俺には通じないから。派遣社員のお前は正社員の俺の命令は絶対聞くこと。わかったな。そして年上だからといっても契約社員は正社員の奴隷で会社での立場は俺より下なんだから敬語を使えと要求してくる。あっけに取られ、言葉を失っている俺に構わず、新入社員は調子に乗ってさらに続ける。必ず俺より先に出勤して、俺のデスクを片付けておけだとか、勝手なルールを決め始めてしまった。社会人として敬語を使うのはいいとして、どうして他人のデスクまで俺が片付けなければならないのか。それは約束できないし、重要な書類も扱うから、デスクは自分で片付けた方がいいと冷静に伝えると、彼は不満げに、そんなこともできないから派遣なんだと意味のわからないことを言っている。やっぱり、60過ぎて左遷されるような奴は仕事もできないだろうな。それに、こんな中途半端な時期に派遣されるなんて、前の会社でよっぽどやばいミスでもやらかしたんだろ。何をやらかしたんだと目をキラキラさせながら聞いてくるが、俺はまだここに転職してきた理由を言うわけにはいかない。俺はそんな理由で転職してきたわけではないと話すが、新入社員は勝手に妄想を膨らませ盛り上がっている。俺はこれ以上話していても無駄だと諦め、自分の仕事に取り掛かるのだった。そして1週間後、俺がいつものように仕事に集中していると、いきなり新入社員が俺を呼びつけてきた。仕方なく彼の席に行くと、コソコソした声で次の商品の企画アイデアをよこせと命令してきたのだ。堂々と不正をしようとする新入社員に、俺は呆れながら、自分で考えた企画でないと意味がないのではと当たり前のことを指摘したつもりだが、彼は突然声を荒らげて、正社員の言うことが聞けないのかと脅してきた。俺はため息をつきたいのを我慢し、そもそも俺が派遣社員だったとしても、上司でもない新入社員の命令を聞く必要はないということを淡々と説明する。すると、俺の対応が気に入らなかったのか、新入社員は怒りを含んだ声で予想外のことを言い出した。俺の言うことが聞けないなら、社長に報告して、お前の契約を切ってやるぞ。もしお前がどんなに嘘だと騒いだって、正社員である俺の方が信頼されるに決まっているからな。それが嫌なら、お前が作成した企画案をよこせ。社長に嘘の報告をしたところで、彼の思惑通りにことが運ぶわけがないんだが。そんな俺の気持ちも知らず、もし企画案がうまく通れば、分け前として社長に頼んで正社員にしてやってもいいぞと自信たっぷりに言ってくるのだ。意気揚々としている新入社員にただの一社員が人事にまで口を出せるはずないだろうと冷静に突っ込みを入れる。すると彼は、俺はエリートだからすぐに成果を出して出世をするんだと有頂天になっており、社長にも意見できる男だと意気込んでいる。出世欲が悪いとは言わないが、彼の場合は自分で努力をする姿勢が全く感じられない。俺は仕事への姿勢を見直さないと出世は厳しいぞと新入社員に断言した。自分が出世できなかったからって、俺の出世のチャンスを邪魔するんじゃねえ。俺の命令に逆らったこと、後悔させてやるからな。そう撒き散らすと、新入社員はその場から去っていくのだった。それから1ヶ月が経過した頃、昼食の休憩をしている俺に、例の新入社員から社内用携帯に連絡が。今どこにいるんだと、何やら慌てている様子で聞いてくる彼に、昼食を食べていると伝えると、
今すぐ戻ってこいと一方的に言われ、通話は切れてしまった。仕方なくすぐに部署へ戻ってみると、俺の姿を見るなり、新入社員が駆け寄ってきて、俺は人気のない会議室に引っ張られていった。その強引さに何事だと混乱している俺を無視し、新入社員は俺を会議室に入れると、とんでもないことを言い出したのだ。俺さ、発注ミスしちまったんだけど、それお前のせいってことにするからよろしくな。ありえない発言に一瞬何を言われたのかわからず思考が停止してしまう。ようやく思考が戻り、発注ミスってどういうことだと慌てる俺に、新入社員は、まああとはよろしくなと平然としていて、全く話が見えない。挙句の果てには、派遣はいつ契約を切られてもいいんだから、俺の罪を被るくらいしか使い道がないとまで言い出したのだ。彼のあまりにも自分勝手なこの言い分に、さすがの俺も堪忍袋の尾がブチッと切れた。世間知らずで調子に乗りすぎた自称エリート新入社員には、きつい制裁を与えてやらないといけないようだ。絶対に許さない。まずは、あっけらかんとしている新入社員に、一体どんなミスをしたのか聞くと、次の商品企画に必要な製品の発注数を間違えたらしい。それがなんと50個必要だったところ500個発注したというのだ。10倍じゃないかと慌てる俺に新入社員はケロッとした顔で、雑用ばかりでつまらないから適当に発注書を作成したんだと悪びれる様子もなく白状してくる。俺は呆れて文句を言いたくなるのをぐっとこらえた。今はそんなことに構っている場合ではない。このままでは会社に多額の損害が出てしまう。俺はひょうひょうとしている新入社員に発注先へミスしたことを連絡したのかと厳しい声色で問い詰める。すると彼はそんなことしてるわけないだろうとあっさり言ってヘラヘラ笑っているのだ。だって俺が連絡したら俺のミスだってバレるかもしれないだろ？だから連絡も全部お前がやっておいて。そしてこんなミスをやらかしたら確実にクビだろうなと、まるで人事で責任感のかけらもない様子。前の会社でもやらかして左遷されたんだから、こういうのも慣れているだろうと勝手なことを言って、こんなミスをしたお前はクビになるかもとニヤニヤ笑っている。お前みたいなジジイより未来のあるフレッシュな俺が正社員としてこれからも活躍した方がこの会社の社長も喜ぶだろう。60過ぎて左遷の非正規とか哀れすぎて笑える。お前には俺の身代わりになるくらいしか役に立たないんだよ。こんなちっぽけなミスで俺の印象を下げるわけにはいかないと不敵に笑っている新入社員に俺はついに事実を伝えることに。俺は新社長としてここに派遣されてきたわけだが、俺の言葉にと固まっている新入社員を放置し、俺は発注先への連絡を急ぐのだった。数時間後、なんとかギリギリに製造前に間に合い、発注数を修正することができ、俺はほっと胸をなで下ろす。すると後ろからまだ状況がつかめていない様子の新入社員がやってきた。おい、さっきの発言はどういうことなんだよ。お前が社長って一体どんな嘘なんだよ。信じられないといった表情の彼に俺は淡々と事実だと伝える。すると彼は左遷されてきたような奴が社長になれるわけがないと言い切っている。未だに俺を左遷されたと思っている新入社員に俺はうんざりだ。何度も正社員だと言っていたのにまだ信じていなかったとは。俺は冷静に社内メールを確認するよう促すと、新入社員は疑いの眼差しを向けながら社内メールを確認した。そしてだんだん顔色が青ざめていき、ついにはガタガタ震え出す新入社員。どうやら俺の言ったメールを読んだらしい。本当にお前が社長だと？やっと状況を理解した新入社員に俺は説明をしてやることに。俺は親会社から新社長として派遣されたんだよ。
この会社の社長が事情があって急遽他県に引っ越しすることになったのはさすがに知っているだろう。次期社長候補として仕事で成果を上げていた俺の名前が出たんだ。この会社の職場環境を前社長に確認したら、商品開発部の社員がやりたい放題していると聞いてね。ちょうど俺の経験してきた分野だったこともあって、社長として就任する前に実際に商品開発部で働き、内部の状況を視察することにしたのだ。それで、俺に罪をなすりつけて社長に報告するって言ってたよな。俺がその社長本人なんだが。そう言うと、新入社員は明らかに動揺し、いや、それは、と言い訳を必死に探しているようで、もごもごと口ごもっている。そんな彼に、俺は容赦なく続ける。黙って聞いていたが、今までかなり好き勝手やってきたよな。自分のことをエリートだと言っていたが、俺が見る限り、仕事への姿勢も誠実さに欠けている。今回のミスも上司に報告もせず隠蔽しようとしたよな。それどころか関係ない社員に罪をなすりつけようとするなんて一体何を考えてるんだ。俺の剣幕に新入社員は悲鳴のような声を上げ真っ青な顔をして冷や汗をかいている。まったく一体どこがエリートなんだか。そんな彼に今回の件は厳重に処罰するときっぱり伝えた。すると新入社員はミスは誰にでもあるだろうと開き直り、それだけで処罰するなんて横暴だと騒ぎ出した。もちろんミスは誰にでもある。でもお前の場合、誰にも相談せずミスを隠し、それどころか全く関係のない俺に押し付けようとしたよな。しかもいつも派遣社員を見下すような発言ばかり。自分はエリートだと自信たっぷりの割には仕事では何も成果を出していない。そんなろくでもない奴に救いの手を差し伸べると思うか。俺が言い返すと新入社員は顔を曇らせる。まさかクビなんて言わないよな。俺まだ入社したばかりなんだぞ。そんな新入社員に俺は笑いながら話す。なーに言ってるんだ。お前も自分でクビかもって言ってただろ。それと忘れているようだが、入社半年未満のお前はまだ絶賛使用期間中だ。きょとんとしている新入社員に俺は呆れながらまだ仮採用期間だということを説明する。嘘だろ。じゃあ俺クビになるっていうのか。それは困ると叫んでいる新入社員に俺はあっさりもちろんそうだと伝える。反省するから許してくれとすがり寄ってくる彼を俺はさらりと突き放した。今さら反省しても遅すぎる。もう俺はお前を信用できないんだ。今回は相手が俺だったからよかったが、他の派遣社員に俺にしてきたような態度をされたら大切な社員を失うことになりかねない。俺の言葉に新入社員は気まずそうな顔でうつむくばかりだ。でも、俺はこれから活躍するエリートなのに、こんなことでクビにするなんて後悔するんじゃないのか。もう一度だけチャンスをくれても。そう言い終わらないうちに俺は事実を突きつける。そもそも今回の件も下手したら会社にかなりの損害が出ていたんだぞ。それだけのことをした自覚があるのか。損害賠償を請求されないだけマシだと思え。強気な俺に新入社員は泣きそうになりながら、俺はエリートなのにとつぶやいている。お前は派遣社員を見下す前にもっとやることがあるだろう。自称エリート社員は会社に不要なんだよ。俺がバッサリと切り捨てると新入社員はがっくりとうなだれた。最後にとどめを刺すことができて、俺はすがすがしい気持ちでその場を後にするのだった。その後、元新入社員には改めて会社を辞めてもらうことに。彼は最後まで泣きすがっていたが、自分の保身ばかりで反省の色が見えなかったため、一切取り合わなかった。その後も再就職先を探したようだが、使用期間でうちを解雇されていることに加えて、実力が伴わない自称エリート発言が見抜かれ、なかなか採用されず難航しているらしい。散々正社員であることを自慢していた彼は、何とか見つけた派遣のバイトで必死に生計を立てているそう。
派遣だろうが正社員だろうが仕事で稼ぐのは大変なんだという事実を自分が見下していた立場になって初めて気がついたようだ。せいぜい今までの言動を猛省しながら生きていったらいいと思っている。我が社の方だが彼がいなくなったことで商品開発部の社員たちにも笑顔が増え居心地が良くなった。俺の方は無事社長に就任して責任ある仕事に奔走している。任されたからにはこの会社をより良くしていくために尽力していこうと思う。では皆さん、ごきげんよう。